にちは、こんばんは。ドライブ映像だけでは物足りないので雑談をします。この動画を作っている2025年9月時点で大阪万博に行っていない私、おそらく行かないだろう。万博の開幕当初は客は来るの赤字になるのではといろいろと言われていたが、万博の終盤は大いににぎわったようだ。この万博で好評だったのがパビリオンよりも大屋根リングですよね。私もこれだけは実物を見て歩いてみたかった。この大屋根リング、海に伸びる景観がものすごく良い。せっかく良いものを作ったのでレガシーとして残そうよという意見が出てきた。万博が終了したら取り壊す予定だったのでは。大屋根リングは良いものだと思うけど、でも建物として何十年も耐えることができるのか。しかも海沿いで潮風を浴びる場所なのに維持管理の費用がすごいことになりそう。さらに全部を残すのは難しいから部分的に残そうだって。なんでそんな中途半端なことをするのだろう。大屋根リングを残すとする私なら海から遠い内陸の場所に全てを移設する。なぜなら万博跡地の利用方法は決まっていたはず。中途半端なものを残すと跡地利用する上で邪魔になる。移設は大変だろうが長期的に見れば維持管理の費用を抑えることができると思う。皆さん、大屋根リングをどうするのが良いと思いますか？これで話は終わりです。